さあ皆さん、精神科医館ザ・ドッグファイト・イン・ハンダ、この試合をご覧いただく前に、なんとこの画面はすごいんですね、シネマサイズでお届けしてるということで、ワイドワイドということですけども、試合をご覧いただく前にですね、さあビッグなゲスト2名を紹介します。あなたも拍手でお迎えください。それでは入場どうぞ。まずは精神科医館ヤングマスター斉藤敦俊選手です。あ、オス、こんばんは。こんばんは、よろしくお願いします。よろしくお願いします。そして精神科医館北支部長、そして NAWF 北米ヘビー級チャンピオン松永光弘選手です。よろしくお願いします。どうもこんばんは。すごいベルトですね、山根さん。はい、この2名の方来てくれっていうのはね、はい、私としてファンの皆さんも嬉しいと思うんですけども、はい、はい、まずですね、この精神科医館、このワンナイトマッチに攻撃を打ったいきさつをちょっとお話に願いたいんですけども、要はザ・バウンサーというですね、はい、アメリカ東部出身のレスラーが、今年の2月の中旬にですね、はい、彼らの、まあ、お師匠さんであります、はい、精神科医館館長青柳正治選手にですね、はい、まあ、挑戦状を叩きつけてきたということなんですけども、はい、まあ、青柳館長もですね、まあ、自分じゃなくて、松永一丁やるかというんで、松永選手と斉藤選手が、これを受けて立ったと、いうのが、まあ、簡単な一節ですね。なるほど、はい、ここまでの家庭プレスファンだったらば、はい、皆さん知ってると思うんですけども、はいはい、それではですね、その青柳選手とバウンサーのこの絡みが、この変更になったっていう記者もありましたけども、まずはちょっとですね、斉藤選手と松田選手に決まった、そしてこの試合にかける意気込みをですね、決まった選手と聞いてほしいと思うんですけども、まあ、どうでした、あの時点で、まあ、それを青柳館長から、はい、受け取りまして、松田さんからこの話が決まりまして、はい、そうですね、まあ、ぜひ、まあ、渡り船どんどん試合やってみたいと思ってましたね、はい、この、まあ、空手家である松永選手と斉藤選手ですけども、対プロレスラーっていうのは、はい、こう格闘家としてどうですか。そうですね、やっぱり目標でしたしね、プロレスラー目指したこともあるもんですから。そうですか、はい、うん、そうだからもう本当に闘志が本当に燃えますね、闘志が出ます、はい、同じ質問ですけども、斉藤さんはその決まりまして、はい、4月3日決まりましたね、出場できるっていう、こう闘争本能みたいな、はい、どうでしたか。そうですね、とにかく、まあ、今度は外人の選手ですんで、はい、まあ、とことんやってやろうと、まあ、そういう気で、まあ、意気込んだわけなんですけども。あ、そうですか、まあ、斉藤選手なんかね、はい、デビュー2戦目だったんですよね。はい、そうです、だからかなり意気込んでたとは思いますよ、あの試合にこう行く過程のその心境はね、はい、で、まあ、松永選手なんかはもうパイオニアでね、はい、そうですね、それから古くは FMW でね、もう皆さんやってましたんでね、マニアの方はご存知だと思いますけど、だからがっちり受け止めてたんじゃないですか、はい、そうするともう歌い文句では空手対プロレスってあるんですけども、その空手から見たプロレスラーっていうのはどんなイメージがありますか。そうですね、やっぱり空手家と違うところというのは、はい、やっぱり倒れても倒れてもまた立ってくるっていうところがやっぱり違いますね。そうですか、そのあたりが本当にさすがだなと思います。そうですか、はいはい、逆にそれであるから余計に戦いがいがあるという。そうですね、それを倒すということにやっぱり、ね、はい、魅力を感じます。なるほど、佐久さん同じ質問どうでしょう、レスラーというのは。そうですね、はい、やはりレスラーというのはその普通の人間から比べて常人外れた肉体を持ってるわけですから、それをまあ自分たちみたいなですね、はい、こういう空手をやってる人間がどれだけそういう、はい、人間に通用するかということですね。そういうことはすごい興味がありましたし、はい、まあ、確かにプロレスラーというのは憧れですので、はい、ガンガンやりたいということですね。はい、わかりました、はい、それではこれからですね、試合振り返りますのでよろしくお願いします。はい、はい、それではまずジャパン女子プロレスタッグマッチ、尾崎真由美、小金井幸子対キューティスギハンダビキの一戦からご覧いただきます。さあ、愛知ハンダ市民ホールでのザ・ドッグファイトということで、山口さん、はい、もう超満員の方がね、詰め分けまして、もうこの客層っていうのはプロレスファンもいれば、空手家のね、やっぱり昔から応援してる人もいればですね、やっぱり千差万別という、普通のプロレスの興行と違うようなファン層でしたか。そうですね、初のタイトルですね、この世界に入りまして、そういうチャンスなかったんですけど、チャンスを生かしたいと思います。よろしくお願いします。松永選手、まあ、とにかく地元ですしね、はい、試合前のね、ファンとのインタビューがありまして、そうですね、はい、
松永斉藤亮選手。さあここでこの日の目玉と言いましょうか。で結局まああのザ・バウンサーがですね、はい、まあ、病気になってしまいましてね、はい、で変わってきたのがニュージーランドのザ・ブータル・ブッシュワッカーと、ということなんですけどね、この後ろに、ますね、この後ろにいるのはですね、はい、ザ・スーター・コロナイトン。さあその乱入シーンの後にジャパン女子プロレスタッグマッチ、まずは尾崎真由美、小金井幸子入場、そしてアイドルキューティー鈴木、半田美希が今赤コーナーから入場します。山口さん、はい、やはりそのこの日のザ・ドッグファイト、ジャパン女子プロ、そしてジュニバーサルという、はい、いろんなこの団体の選手が一つのこの一日で見られるっていう、これもファンにとっては温かいっていうか嬉しいビッグプレゼントですけども、そうですね、あの、まあ、1試合ずつとかね、はい、2試合ぐらいなんですけども、でもまあいろんなものが見れるということで、やっぱりその格闘技のスーパーマーケットというかね、はい、格闘技のコンビニというかね、格闘技のコンビニ、いうようなまあ興行でしたけども、なるほど、松田選手かなりファンは乗ってくれてたんじゃないですか。そうですね、この辺りの試合結果でもう控え室ではもう松永さん、斉藤さんもかなり試合に対しての闘争本能で、そうですね、あんまり見てませんでしたね、なんか改めて見るみたいで、なるほど、斉藤さんはこの時は自分は緊張してましたんで、あ、そうですか、もう出番を待つだけという、そうです、なるほど。さあ、いよいよ、きらびやか、そしてジャパン女子プロレスの見せ場である2人のスターがいます。片谷キューティー鈴木、そして片谷尾崎真由美、この4人の攻防は初めて見るあなたもね、いると思いますんでね、じっくりとご覧いただきたいと思いますけども、ジャパン女子プロレスは、はい、パーチャンネル初登場じゃないですか。そうですね、あのいつも全日本女子プロレスを放送以前してまして、はい、初登場ですね。さあいきなりですね、4人が場外戦へ入り乱れてますけども、フェンスのね、外出てしまいましたけどもね、尾崎がキューティーを椅子、そしてキック、こちらでは小金井が半田をエプロンに顔面を打ちつけて、早くも場外乱闘ですけども、山口さん、はい、もう今の女子プロももう場外っていうのはもうなくてはならない、あの場外乱闘こそね、はい、女子プロの花というかね、そうですか、これは本当に昭和20年代後半からね、はい、女子プロレスって日本に根付いてますんでね、はい、その時から場外乱闘ってあったと思いますよ。そうですか、はい、歴史を紐解くとすごい長いんですね、あの本当男子プロレスとね、一緒ぐらいかもうちょっと長いかぐらいですよ、はい、はい、さあ試合ですけどもね、尾崎、そして今はハンダからキューティータッチしましたけども、このヘアスローイング、これは女子プロレスに聞きますと痛いらしいんですね、そして髪の毛がね、あの短い選手が痛いってことを、言ってまして、長い選手はですね、短い選手も痛くないという、じゃあ松永選手痛いんじゃない、松永さんも言われたら、痛いですよね、これからですね、松永さんこの今日のですね放送を見て、あ、松永さんと対戦する相手がですねやったらですね、私たち番組の責任があって、それは私の責任も止まってるけど、逆に松永さんと斉藤さんが使うってことはそれはあんまり絶対ないと思うんですけども、でもあの女子プロレスっていうのは普段見る機会っていうのは松永さん、斉藤さんあるんですか。そうですね、こういったイベントをやるようになって初めて見たっていう感じですかね、そうですか、でもあの空手家の人ではもう女子の方もすごく多いですよね、人口、そうですね、はい、はい、また競技人口といいますと、はい、さあリング上はハンダがブレンバスターで小金井に、このハンダと小金井ですけども、2期生として昭和62年10月に同日にですねデビューして、ずっとですねこのジャパン女子プロレスの第一線で活躍してるんですけども、ハンダはこのブリッジがね綺麗だっていうことで女子プロレスファンはねもうね語り草になってると思いますけども、やっぱりレッスンにとって山口さん、ブリッジっていうのは、もう基礎の基礎中の基礎、もう受け身大事ですから、ブリッジできなきゃレッスンじゃないですよ。そうですよね、で、ハンダ選手ね、はい、ずいぶんあのいい意味でねウェイトアップしてね、あ、いい意味で、レスラーとしての、あ、やっぱり身長はね、あのまあ、低いというかちっちゃいんでね、こういうその
ジャパン女子の選手なんかは、はい、ウェイトアップをかなり心がけてますよ。あ、なるほど、やはりこの体重差っていうのは男子もそうですけども、はい、山田さん、この5キロとかですね、まあ、2桁10キロなんていうのも大変だと思うんですけども、3キロとか5キロっていうのもかなり違うんでしょうね。そうですね、かなり違ってきますよ。かなり違いますか、さあ尾崎のヘアスローイングでキューティー、やはりキューティー、そして小金井、このですね、ハンダ4人のメンバーの中ではやはり1枚落ちてしまうハンダと小金井がどう先輩の尾崎とキューティーの連携プレーで足を引っ張らずに出るかという感じですけども、今のハイアングルの小金井のバックトロップカウント厚です。今やもう二足のわらじからですねレスラー以上に人気が出てしまったキューティーですけども、やはり私の本業はレスラーよということで、一時芸能活動山下さん、休止してトレーニングを宣伝しましたけども、でようやくなんていうんですか、あの負けのキューティーから、勝ちに欲を出してきたキューティーになってきましたね。そうですか、レスラーとしてのやっぱり目覚めじゃないですけども、あくまでもレスラー第一という、そうじゃなきゃやっぱいけませんよ。そうですね、はい、ボディースラムでカバーに入ります。カウントは2ですけども、ちょっとキューティーのブリッジも弱いです。ここで、ヒールの尾崎ですけども、ブレーンバスター、逆にブリッジで固めてカウントは2。普通あの人気っていうのはね、はい、いわゆるプロレスないからね、はい、プロレス外へと行きますけども、はい、キューティーやっぱ珍しい、そういった意味で珍しい人でしょ、はい、プロレス外で結局人気がかなり出て、そうですね、それでプロレス内で今ね、はい、ようやくその浸透してると、はい、やっぱり、実力があればね、はい、プロレスファンに認めてもらえればね、どんなにその外でね、いろんな芸能活動をしようがね、はい、みんな認めてくれますよ。なるほど、はい、そうですね、その通りだと思います。さあここでキューディロンバトル、やはりここまでの展開、尾崎、そして小金井のね演技プレーが光ってますけども、足を攻めて、逆に噛みつきを出している尾崎、ロープブレイクですけども離そうとしない尾崎です。この女子プロレスラーも男子のマットに参加するってことは、山下さん、過去にその全日本女子プロレスがユニバーサルに参加しまして、そして、女子プロレスラー1枚も2枚も殻を破ったということで、こういった面でもジャパン女子プロレス、いい意味での参戦ですね。そうですね、ジャパン女子にね、はい、ちょっと前、グラン浜田と、はい、大仁田敦が上がってね、そのちょっと反感を買ったことがあるんですよ。つまりはその女の中にその男が入っていくと、これ反感買うんですよね。だけども逆の場合、男の中に、はい、女が入ってくると逆に喜んでしまうという面白い現象がありましてね、だからやっぱりアメリカなんかほとんどもうそうですね、そうですか、女性がメインでやってるような興行に、はい、その男が入っていくということはまずないんでね。あ、ほとんどない、でも男がメインでやってて、女性が入ってくると、はい、いうイベントなんかには全然そういったわだかまりも何にもないし、もうスムーズに、もう非常にアメリカでも日本でもスムーズに、いってますね。なるほど、いい流れですね、はい。さあキューティーがタッチして、さあここで待ち構えたハンダをですね小金井ロペ振ってフライングボディアタックです。カバーに入ってカウントは2です。なんか男の中にその女が入ってくると、来てるお客がなんか得しちゃったっていう感じでね、なんかちょっとレスリングからちょっと視点がずれてしまうみたいな、それはそういった人たちですよ。そうですよね、それはいけませんですね、格闘家の中で。いや、わかる人、そういう人います、います、います、そうですね、まあそれは自由なんですけども、まあスムーズに行えたらいいなという、そうですか。別にほら男とは女やるわけじゃないからね。そうですね、でもボーダーになってありましたけどもね、怖いですけども。さあワンハンドバックブリーカーベンジュラムから逆へ、そして逆肩指に移行したハンダ右です。ハンダも WCW に山下さん挑戦しましたんで、俺のビッグチャンスをものにして、はい、これから1枚も2枚もレスラーとして、成長してほしいですけどもね。さあそしてキューティ
ブレンバスタ。でも男と女じゃないですけど、松永選手、キューティーと試合したくないですか？そうですね、1回ぐらいはね。違いはあ、いいですね、本心で。斉藤さんは対戦か、もしくはタッグを組みたいみたいな、どうでしょう？そうですね、対戦相手がいいですね。皆さん、これは皆さんの判断で考えてほしいと思いますけども。でもね、こういうね、素顔がね、この格闘チャンプフォーラムでは出るんですよ。そう、これがね、これが大事ですよね。うん、そう、私たちね、もう志賀も清水さんもすごいですけどね、今やですね、山口さんもですね、ここまで出てきたということで。昔はですね、やはりその硬いイメージっていうか、レスラーっていうのはこの通り一遍で決まったイメージを変えちゃいけないと。で、試合がひどいとですね、私生活でもひどいんじゃないかと思われてますけどもね、そんなことありませんですよね。そうですよね。はい、ですから、そういうやっぱり不安の方が松永選手にも佐々木さんにも、ちびっこからお年寄りまでやっぱりサインをこう来てくれるっていうのは嬉しいことですよね。全く嬉しいですね。そうですよね、はい、その中で例えば老若男問わず男性からも女性からもって嬉しいですよね。そうですね、はい。まあ、斉藤さんはもうね、マスクいいですけど、女性ファンが多いと思いますけども。そうじゃないですよ。はい、さあここで、はい、ダブルバックドロップ出ましたけどもね、さあ、ハンダと今尾崎、そしてキューティーが場外ちょっと落ちましたけども、最上段に登った小金井を、あ、ハンダがそのバックに尾崎が、これはもう3人が、キューティーはどうしたんだ、あー、合体合体攻撃に出た尾崎、そして小金井、そして尾崎早く、あー、パワーボム、ハイアングル決まった、抑え込んでカウントは3です。決まりましたね。はい、尾崎真由美、9分41秒、エビ型のパワーボムで半田美希を下しました。由美さん、やっぱりもう連携プレーの勝利ですね、これは。そうですね、はい、ジャパン女子プレスタッグマッチをお送りしました。この後はコマーシャルです。